ありました。ここです。ずいぶんと奥に隠れてたな。さすがに複数の魔法少女に狙われたら逃げたくもなるわよ。さっきは小物一匹だから気が大きくなってたんじゃない？小物…とりあえず、その分のハンデはつけたつもりよ。桃子と二人で頑張りなさい。強くなった実力とやらをせいぜい発揮してね。いちいちムカつく言い方だな。こっちはあんたの都合で提案を飲んでるってのにさ。別に合わせなくても結構よ。それならそれで私と戦って勝てばいい話だけど。あの桃子さん、気にしないでください。私の実力が足りてなかったのは本当ですから。それにこの結界の中に九兵衛もいるかもしれない。だから頑張ります、私。見物だわ。くそ、こいつら早速囲んできた。背中は任せてください。援護します。ああ、私は一気に突破口を開く。八千代さんに先を越されてたまるか。私が行きます。やってみる。行け。もっと。あなたの力になりたいの。行くぞ。やられたままでいられるか。全力でサポートするから。行くよ。やってみる。お先に失礼するわよ。やっぱり早いな。いろはちゃん、急ごう。あの、待ってください。何立ち止まってるの。そんなのんびりする時間なんて。いろはちゃん、ブギュウ、いました。小さいキューベ。いろはちゃん、今は魔女を狩ることが優先だ。でも私はあの子に会いに来たんです。ちゃんと話すことさえできれば私はそれで。そりゃ楽観的すぎるよ。いろはちゃんの願いが関係してるのかもしれないけどさ、その九兵衛に会えたからって解決する保証はないんだろ。それはそうですけど。またこの町に来る必要があればあいつだって邪魔しに来るはずだ。だから今は魔女を優先しよう。はっけん。キューベ？けん、まっけん。なんだ、どういうことだ。
ついてこいってこと？キュン！それってもしかして魔女のところ？おっキュン！はあはあ、なるほど。ちびすけも魔女を優先して倒せってさ。そうなの？キュン！うん、わかった。じゃあ案内して。ただ信じて大丈夫なのかはちょいと不安だけどな。でもキューベイが知ってたら迷わずにたどり着けますね。普通に戦ってたら八千代さんには追いつけないし、ここは一つこのちびすけにかけてみるか。はい。これで勝てたらいろはちゃんも仲間入りだな。仲間入り？神浜市の魔法少女のね。そんな嬉しいものですか？普通ライバルが増えたとか。私は嬉しいよ。友達が増えたみたいでさ。うん、やってみる。いけ！まだまだ！この先は魔女のプライベート空間だな。半信半疑だったけど本当に案内してくれるとはね。私たち一番乗りですか？ああ、追いつかれる前に乗り込むよ。はい。遅かったのね。今の魔力、この人なんだ。一撃で魔女が気絶してる。待ちくたびれて魔女と遊んじゃったからね。おい、冗談きついぞ。いくらなんでも早すぎる。早すぎる？あなたたちが遅すぎるのよ。これぐらいの力量差があるのは桃子なら想像できたでしょ。さあ、あなたたちの負けも決まったようなものね。だけど特別にもう一度チャンスをあげるわ。え？もう一度？ええ。あなた、魔女を一人で倒しなさい。そうすれば実力を認めてあげる。私の食べかけなのはちょっと残念だけどね。バカにするのも大概にしろ！人をもてあそんで！せっかく考え直したのに
もてあそぶだなんてひどい言い草ね。それにこれはあなたの問題じゃないわ。どうするかはこの子次第よ。さあどうするの。さっき桃子さんが言ってたみたいに、またこの町に来る必要があるかもしれない。それなら私は今ここで魔女を倒してみせます。そう、それなら見せてみなさい、神浜の魔女を倒すところを。頑張れよいろはちゃん。はい。さあ魔女が動くわよ。ごめんなさい桃子さん、キューベイのことお願いします。おう、任せておいて。やってみる。まだ行け。私が守るって決めたんだもん。当たれ。あなたの力になりたいの。行くぞ。チャンス逃してたまるか。もっと決める。全力でサポートするから。行くよ。私が守るって。行け。やっぱチームワークだろ。やった、いろはちゃん。はいはい、やっちゃいました。どうだ八千代さん。どうして桃子が得意げになってるんだか。さあ何、これ以上難癖つけようっての。まさか。実力は認めるわよ。最初から大丈夫だろうとは思っていたからね。そうなんですか。ええ、なんとなくだけど、その人を見ればわかるわ。なんだ、だから魔女を。そう、もてあそんだだけだ。別にもてあそんでなんかいないわよ。目的のために動線を引いただけ。動線？そう、ちょっといじめすぎたのかしらね。私の前にこのキューベイは現れてくれないから。え？小さいキューベイ、今までありえなかったイレギュラー。気がついたら神浜市からいつものキューベイは消えていて、この子しか存在しない。どう考えても危険な因子にしか思えないのよ。あ、桃子さん、しまった。遅い。キューベイ、ようやく消せるわ。あなたも分からずやね。そのキューベイに関わるとろくなことにならないわ。この子が何をしたって言うんですか。これからするかもしれない。リスクは早めに排除するものよ。
こんなことしたら聞けなくなっちゃう。あの子は私にとって大切な子かもしれないのに。やられたままでいられるか。ホント、ラスト、私がやる、もう一度、これも全力でサポートするから。行くよ、私が守るって。諦めなくてよかった。ここまで耐えたのは褒めてあげるわ。だけどここまでよ。ダメ！キュッ！そいつを離しなさい。あなたまで串刺しになるわよ。嫌です。絶対に話しません。何？意識が。いろはちゃん！はあ、だから言ったでしょ。あなたの自己責任よ。抱きしめた小さなキューベイから何か。来る。お姉ちゃん、今日も来てくれたんだね。お姉ちゃん？ああ、早く元気になって、お姉ちゃんと学校に行きたいな。ずっと入院してるこの子、私、どこかで。お姉ちゃん、息が。ゆっくり体を起こそうね。あ、強い子だから大丈夫だよ。私、知ってる。あの子の苦しそうな顔も、嬉しそうな顔も、全部、あの子。そう、名前。懐かしくて愛おしい、あの響き。お姉ちゃん、本当に私退院できるの？そうだよ、ウイ。ウイ、ウイ、ウイ、そう、ウイだ。私の妹、ずっと入院していて体が弱くて、すぐに消えてしまいそうな、かけがえのない、私の大事な妹。どうして私、こんな大切なこと。お願い、妹の病気を治して、ウイを元気にしてあげて。そのためなら、私、何でもするから。玉木いろは、それが君の願いなんだね。あら、ママ子、イロハちゃんが目を覚ましたわよ。え、本当に？イロハちゃん、大丈夫？ママ子さん、イタマさん。何？どうしたの？どこか痛い？私、思い出しました。どうして魔法少女になったのか。え？私、妹のために、あの子の病気を治すために、魔法少女になったんです。どうして忘れてたんだろう。こんな大切なこと。忘れてたって、どういうこと？長い間、離れて暮らしてるとか。いえ、ずっと一緒でした。この間まで、同じ屋根の下で、一緒に寝て、ご飯も食べてました。でも、みんな消えてるんです。なかったことになってるんです。あの子がこの世界にいたことが。そんなことって。
でも実際にそうなんです。家に帰ってもウイがいないのが普通になってて、お父さんとお母さんと三人でいつも通りに暮らしてた。私だってさっきまで自分のこと一人っ子だって。つまりそれって、私が妹ちゃんに会っていたとしても忘れてるかもってこと？はい、きっと魔女の仕業かしら。長いこと魔女と戦ってるけど、そんな魔女がいると。それじゃあどうして？私が思い出せてないことが他に何かあるのかも。もっきゅう。キューベ、もうあなたに触っても何も思い出せないね。でもあなたがウイのことを思い出させてくれたんだよね。キュー、きっとそうなんだよ。そんな気がする。うん、決めた。イロハちゃん、私また来ます、この神浜市に。目的は果たせたんじゃないの？今度はウイを探さないといけませんから。きっとこの神浜市のどこかに手がかりがある気がするんです。ウイが消えちゃった理由も、あの子が今どこにいるのかも。ウイのことを思い出させてくれたこの小さいキューベイがいる町だから。その記憶が実は嘘で、何か理由があって植え付けられた、そんなことも考えられると思うんだけど。それでも私この記憶を信じます。ウイのことを考えるだけで愛おしく感じるから、鮮明になった思い出があの子がいたって実感を与えてくれるから。そして何より今の私は玉木ウイって妹がいる、玉木イロハだって思えるから。玉木ウイがいる、玉木イロハ。その記憶を信じて妹ちゃんを探すんだね、この神浜市で。はい。ん、そっか、わかった。私は大歓迎だよ、新しい仲間が増えるからね。私もお客様が増えるし、無理に止められないわ。お前なあ。それじゃあ次に来るまでチビスケは私が預かるよ。どうもこの町からは出たがらないみたいだからさ。はい、ありがとうございます。それじゃあイロハちゃん。はい。この子に名前をつけてあげてくれる？名前？ずっと小さいキューベイなんてかわいそうじゃない？だから何かわかりやすい新しい名前をって思って。
でも私が、いいんですか？ええ。いろはちゃんにとって、きっと大事な存在だと思うから。それじゃあ、キューベちゃん。あら、本当にそれでいいの？それじゃあ、で、どうでしょうか？いいと思うわ。もっきゅん！ちびすけも気に入ったみたいだしな。これから一緒に、ういを探してくれる？もっきゅん！これからよろしくね。